Hello, 皆さんこんにちは、エンディです。今日は広東語で活動を話そう。OK。まず、簡単に言えば、実は今日はするの広東語を話します。する。する。広東語でどう言えばいいですか？まず、するの広東語は、做。做。例えば、私は何々をする。〇〇をする。を做。を做。もししないの場合は、しませんの場合は、做。做。一緒読みますね。もし、しますかの韓国語は、做、做。トゥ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 、質問やるときは、入れます。まず、例見ましょう。すごい簡単で、一緒にやりますね。まず、ここで、運動をします。運動をします。これ、を、做、運動。をは主語ですね。做、動詞。関東語の場合は動詞を真ん中で入れます。最後、目的語、運動。運動ですね。だから普通の主語、動詞、目的語を做、運動。を做、運動。OK。もし宿題しないの場合は、を做功課。做の前に入れるの場合は、しません。我唔做功課。あなた家事しますか？你做唔做家務家務もちろん housework ですね。家の家事 OK です。OK。これ OK ですか？唔做さっき言った通り、例えば宿題しない。我唔做功課。我唔做功課。もし運動しないの場合はどう言えばいいですか？運動しない。我唔做運動。我唔做運動。もし家事をしない。我唔做家務。我唔做家務。今日はこの運動、功課、家務、大体10回以上に話します。だから、一緒に読んで、動画の後で絶対覚えるですね。絶対覚える。OK。しますか？做唔做は、例えば、あなた運動しますか？你做唔做運動啊？你做唔做運動啊？答えた2つですね。運動する、做運動。做運動。運動しない、唔做運動。唔做運動。OK ですか？これ例文の練習ですね。一緒に読みましょう。発音の練習です。まず1番、運動する。我做運動。我做運動。宿題をしない。我唔做功課。我唔做功課。家事をしますか？你做唔做家務啊？你做唔做家務啊？今、ヨガの新しいの単語ですね。OK。新しいの名詞。ヨガをする。我做瑜伽。我做瑜伽。香港のヨガスタジオがたくさんあるですね。OK。これは会話の練習。一緒に読みましょう。你做唔做運動啊？做。我游水。嗱、游水、水泳をするの場合は、この做は入れなくてもいいですね。普通この游水は泳ぐの意味です。做入れなくてもいいです。これちょっと特別です。做、我游水。你做唔做功課啊？唔做。我唔做功課。宿題しません。你做唔做家務啊？家事をしますか？做。我煮飯。料理するの場合は、この煮飯はもう料理するの意味あるので、だ煮飯の前に做入れなくてもいいですね。OK？ これは普通の練習クイズ同じもので、僕一回読みましょう。1番。運動すると言いたい。我做運動。宿題しないと言いたい。我唔做功課。家事をすると聞きたい。你做唔做家務啊？水泳をすると言いたい。
我游水。この做はいらないですね。この做いらない。このまま我游水も OK です。OK。ちょっと時間の言葉ちょっと少し話します。まず、今。今の関東語は、而家。而家。例えば、今運動している。我而家做運動。我而家做運動。もちろん、毎日の発音は每日。每日。例えば、私毎日運動している。我每日做運動。我每日做運動。時間の場合は大体日本語の文法同じですね。週語の後で言えるもいいし、週語の前に言えるも OK です。例えば、毎日運動している。每日我做運動 OK。我每日做運動 OK。どっちでも OK です。時間の場合は、週語の後で入れる OK。週語の前に入れると OK。どっちでも OK。そして右側、大さっきですね。多分10分前の話で、例えば、さっき宿題した。我啱啱做功課。我啱啱做功課。等陣、もちろん後での意味ですね。例えば、我等陣做功課。我等陣做功課。例えば、後で運動する。我等陣做運動。我等陣做運動。こんな感じですね。OK、最後復習。まず、する、做。しない、唔做。しますか、做唔做。名詞、の感じですね。今日は大丈夫ですか、わかりませんか、OK、今日のレッスンここまでです。見てくださってありがとうございます。また次の動画会いましょう。OK、ジョギン。